ましょう。見ていたよ。力に目覚めた大切な中、人の命の儚さに。だが無に帰した古き英雄の生き様が物語で。だが力の目覚めには試練が伴う。アーキタイプと自身の資質、両方を愚直に。そうだ、君がここを訪れるには落ち着いて本を開ける場所が必要。でもそれではやり賢そうだろう。僕の方から会いに行くとまではさすがに行かない。戦いの場でこいつの姿を見かけたら命をつなぐためあらゆる力。何？神王が決する日にまた一日近づく。すまない。構わないさ。ああ私も大丈夫さ。そうね。あ、うん、そうだな。さて。ああ。わかったわ。ようやくここまでたどり着いたようだね。ここまでがメタファーの物語のプロローグとなる。いよいよここから本格。行きましょう。はっ。
頑張りましょう。よっと。さて、行こう。よろしくな。ありがとな。頑張りましょう。私は…さて、すぐに行こう。さて、
行きましょう。Thank you.
とうございます。頼むぜ。そういえば確か信じられるかな。そういえば助かるよ。次は、あ、そうだ。そうだ。よし。神王が決する日に。また一日近づく。さて、すぐに行こう。どうしたの？くそ。
足。何しようか。さて、行こう。行きましょう。頼むぜ。信じられん。ああ、信じられん。さて、you
うしたの？神王が決する日にまた一日近づく。頑張りましょう。改めて、私の名はベルギッタ。お前、ならば魔導器をどう思っている？楽なもの。ほう、便利で。では次だ。隠し事は得意か？それは駆け引きのつもり。ならば、お前、信じている神はいる？みんなと違う神を。なら答えに。お前は見込みがありそうだ。実は魔導器の輸送に使っている道を調べたところ、近くに巣があるらしくて。ちょっと待ってよ。大事だからお前たちに頼みたい。しかもそういった組織には、ブライアス。そんなこともどうする？もちろん対価としてまとまった金を払う。店での、それはその怪物の巣を。受けてました。分かった、感謝する。場所は少し行った先のベレーガ海岸だ。重要な依頼だ。足がないなら馬車を貸そう。中央通りの南の大手主任所だ。
よし。どうする？急ごう。なあ。ああ。行くわよ。ここ変、警告をしたからね。待て、だ、ここから行けるの？この先の道を開いたのは俺たち。あんたは怪我。何を偉そうに。私だって大聖堂に行かない。手当てしに戻った方が。ダメだよ友だ。助けに行った兵士も帰ってこないし、このままじゃ死んじゃうかもしれない。じゃあ。ちょっとあんた。俺も賛成だ。怪我人に無理はさせ。嘘つき。そう思うのは勝手だが、あんたが痛みをごまかして突っ込むよりも。分かった。探してるのはパリパスの女の子。お願いだよ。重要な依頼だ。
決。これは役に立ちそうです。ここなら、ふう、敵に見つかったぞ。注意しろ。
せ。ありがとう。本当にじっとしてられなくて。おいか、これあり合わせ。ちゃんとしたお礼は待ってもらえない。次までに賞金稼いでおくから。これで十分。え、本気？マジで知らない。私、賞金稼ぎのキャザリナ、見返りなしでパリパス助けるなんて変すぎない？だって、もう髪留め私があげたんだ。でもあの騒ぎの時、男爵怪我もしてなかったよ。パリパスもたまには役に。ひどいだよね。私ね、悲しんでる人がいるのにそのままでいいな。同じ気持ち。うん、何かを切り開こうとして。またいつ会えるか分かんない。約束。信念を貫く少女、彼女との絆を。どっちが世界を変えるか勝負。この子は、あ、そんじゃ、お、よし、進むわよ。気を抜くなよ。よし、いいわね。あれ、確か。
防ぎます。大聖堂だが、そうだな。いい？そうだな。おやすみ。これまで良い座興だった。しかし、遊びはここで終わりだ。ここまで遊んでくれてありがとう。改めて君に感謝を。だが、これはまだほんの序章。プロローグを終えてからわずか3日間を体験してもらったに過ぎない。君はまだ始まりの街を踏みしめたばかりだ。いよいよこの先から君だけの旅が始まる。次は古城の町マルティラで、ぜひとも早いお菓子を。何が欲しいんだい？この世界はあまりに広く、美しく、そして驚きに満ちている。まだ見ぬ地で、君はたくさんの人々と出会うだろう。約束。未知を恐れるな。その旅の先にこそ、輝かしい経験が待っている。何作る？お、いい感じ。私の一手は…人の心には、誰しも英雄が眠っている。君の中の英雄を目覚めさせていけば、君だけの戦い方ができるようになるだろう。ペルソナマスター！我は心の仮面の巻いて、ガンナー！どこにいても射抜いてみせる。さらなる力を手に入れたのか。これを使えばデビルサマナー！戦場の行方を読み切る異界の力、王者の魂をここに。ジャックフロット！物語はこれから数々の波乱に満ちて綴られていく。人間？あの少年、本当にあんな代物を隠し持ってた。これこそ人間の真実だ。真の王を志すならば、打ち勝ってみせよう。奴をやらなきゃこの道は終わりだ。いよいよ。もはや焦燥の時代だ。貴様は止められなかった。夢なんだろ、叶えてみせろ今こそ。叶えよう。君ならなれるよ、英雄に。ようこそ真なる幻想の世界へ。メタファー・リ・ファンタジオ。